今日もよろしくお願いします。はい、どうぞよろしくお願いいたします。今日のテーマはですね、はい。神様は私の行いを本当に見てるのかっていうテーマなんですけど、はい。世の中にはいろんな人がいるので、はい。中にはこう人を陥れて自分を手柄にしたり、はい。周囲の人を苦しめながらでも自分を良くなろうとする人はいると思うんですよ。はい。でただよく自分の行いは自分に返ってくるとか、神様は見てるとか、因果法とか、こう今はよくても悪い行いは悪いことで返ってくるっていう言葉っていろいろあると思うんですけど、はい。和尚さんの視点でそういうこう周囲の人を苦しめながらでも自分を良くなろうとするような人に対してはどういった視点で見られてますか？自分自身が一番よく分かってると思うんですよ。それを人って神さんが見てるっていう表現で使うんじゃないかなと思います。自業自得っていう言葉があるのと一緒で、やっぱ自分でやった行いっていうのはもちろん自分に返ってくる。自業自得っていうのは自分の業っていうのは行いで、自分で得って書いて、でも自業自得っていう言葉って得ですよね。っていうことは悪いっていう、人を陥れて結局その結果マイナスが自分に返ってくる。これは一般的に言うと損ですよね、ほんまは。だけどそれも得として説いている言葉が自業自得やと思うんですよ。だから自分の行い業が自分の得に変わっている。でこれはプラスもマイナスもやっぱり得になってるわけ。結果その人を苦しめて自分がバチ当たったっていう表現ですけど、バチ当たったとしましょう。そしたらそのバチ当たったことを損とみなすんじゃなくって得と捉えることができた時に本当に人っていうのは成長できるんじゃないかな。逆に騙された方もそうじゃないですか。利用されたり、逆に自分がねその被害者の方やった。でもそういうことで自分の何かちょっと抜けてるとこがあったんじゃないかなとか、ちょっと足りなかった部分があったんじゃないかなとか、そういう自己反省にもつながるじゃないですか。ああもうちょっとしっかりしてれば騙されへんかったのにっていう時ってあるでしょ。でそれも結局自業自得の方じゃないかなと。だったらその陥れようとか騙そうとする人はもちろん良くないと思いますし、でも本人が一番分かってると思うんですよ。ああ俺って人に迷惑かけてるなとか、自分さえ良ければっていう思いながら悪いことだなって思いながらもやってしまってるっていうね、自分の欲をコントロールできなくってやってしまってる方もいらっしゃると思いますけども、そのエネルギーが結局行いが巡り巡って自分に返ってきた時にマイナスで返ってくることも分かっていらっしゃると思いますし、その本人も。でもそれを得と捉えることができた時にその人はもう二度とそういうことをしなくなると思う。ある意味だから返ってきたもので反省できている人なのか反省できない人なのか。で反省できる人やったらもう二度とそういうことはしないと思いますし、で反省できなかったらもっと大きな得になってきてしまうんじゃないか。得っていうのはプラスのことばっかりじゃないですよね。でも大きく考えるとプラスだから得っていう言葉を使ってるんじゃないでしょうかね。だから人が変わっていくため、もっと良くなっていくために騙した騙されたでまた騙されてみた利用されてみたもあるし、損する方もあるし、一般的に言うと損する方もあれば得する方もあるっていう、プラスマイナスで考えるとそうかもしれませんけど、もっと大きなレベルで考えるとどちらも得していることにはなるんですよね。だからもちろん神様が見てるとかね、見てらっしゃるよ、罰が当たるよ、もちろん騙された方からしてみたら騙した方を恨んだりとか怒ったりすることもありますし、でもそういったことも一つの業っていう行いに変わってくると思いますんで、業という言葉をカルマと呼んだりしますけどもね、でもそういった行い自体がいいか悪いかっていうのは人としてどうなのかってやっぱり反省できる人がやっぱどんどん変わっていけると思いますし、でもその反省ができない自分の私利私欲だけに振り回されて人を苦しめている人っていうのはやっぱり巡り巡ってきて、得というよりは一般的に私たちの考えで言うと罰当たるよ。でもそれっていうのは本人がどっかでその心傷んでる部分もあると思うんですよね。よく魔が差してって言葉ありますけども、本当に自分に振り回されてしまうと魔が差したようにこう思ってもないようなことをしてしまったと。そこで反省できるんだったらもっと成長できると思いますし、
でも反省できない人はもっと大きく、罰当たるっていうか、そういうことになるんじゃないかな。だから神々が見てる見てないって捉えるならば、実在してね目に見える神々ではないですけども、自分の心の中にある神っていうのは必ず自分のことを見てると思います。ただその神が見てるよ、仏さんが見てるよっていうふうなその気持ちで生きてるのか、それとも自分の心の中に潜む鬼に振り回されて生きてるのか、それも自分の今の生き方に反映してくるんじゃないかなと思いますね。はい、そう考えると、その共に生きてるっていうこの感覚を持ってるかどうかでかなりその大きく変わりそうな気がします。そうなんです。だから昔の人々はやっぱりいろんなところに、ありとあらゆるところに神々がいるっていうふうにして、八百万の信仰っていうのがあったわけですけども、土地には土地の神さん、ね、水には水の神さんがいて、火には火の神さんがいてっていうふうにいろんなところで手を合わせてましたよね。その日本人の持ってたその八百万神の信仰っていうものが、じゃあ神々っていうのはもちろん見えませんけども、それを大切に思う気持ちが罰当たりよ、粗末にしたら罰当たりよっていうふうなことを言い伝えてきたわけですよね。だから今ね、それをずっと見返していくと、いろんな人たちと出会ってる、いろんな人たちに先輩がいて後輩がいてとか、人と付き合っていって、その人それぞれが神々とも言えるんじゃないかなと思うんです。自分のことを守ってくれる人とか、陰ながら応援してくれる人とか、支えてくれる人とか、説教してくれる人とかね、叱ってくれる人って、みんなそこも神々の言葉じゃないんかなと思いますね。だからそう捉えてる人っていうのは、やっぱ人に迷惑をかけない生き方をすると思いますし、でもそういったね、祈る心、感謝の気持ちっていうのを忘れてしまうと、ついつい人を利用したり騙してしまったり、自分さえ受ければっていう人たちっていうのは心を失ってしまうんじゃないかな。そうすると自分の心の中に潜む、鬼とか魔物って言われているものに振り回されてしまうんじゃないかなと思いますね。はい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。You leave me notes before you leave, and lipstick on the bathroom mirror. The way you love could part the sea. I'm thankful that you want me, dear. Do you think about how these paths all lead us to somewhere? Do you think about traveling and growing old? A couple of kids when I was holding your hair back. Now we got our own future, our own stretch of road. 皆さん動画をご視聴いただきありがとうございます。オンラインサロンご祈祷の予約、各種イベント等 YouTube の概要欄の方に貼ってございます。詳しくはね、そちらをご覧ください。皆さんとまたお会いできる時を楽しみにしております。ありがとうございました。